い、ありがとうございます。大王墓にやってきました。なんて書いてあるんだろうね。天王山古墳。これです。これ入り口。開けたら閉めてください。はい、わかりました。こんな感じです。ここね。ずーっと。これね、これ開けて閉めるの。ちょっと入ってみましょう。あまりの風の強さにね、あまりの風の強さにね、やめてしまったんやけどね。持ってきてよかったかもしれない。あれ。まあまあいいか。これ行って。寿司を売ってんのやったかな。蘇我の孫に、ね、暗殺されまして、でその方のね墓がね、おそらくこちらだろうと言われてんねんけど、天皇陵は別にあるんですよ。ここはね石棺も残ってるらしいんやけどね。どっから行くんだろうこれ。わからんなこれ。ここから上がるのかね、これ。こっちかな。じゃあね、ここからやな。ここから上がるね、これ。これから上がるんですよね。おお、おお、山や。すごくなってんだよ。どこや。わからんね。あ、いや、もういきなりやわ。これに入ったら中ね、綺麗にね。残ってる言うて、これが、これその穴ですか。いやいや、こんな間近にあるとはね。あとでホームページからちょっとね、写真にね拝借しようか。ちょっと入られへんもんな。山で山、こんな小高い山が。あらら、これちょっとね、すごい雲の糸がすごいんですよ。これ上がられへんな。あの上上がれてないよね。いやいや雲の糸だらけやね。どういうこと。雲の糸が張ってますわ。いやいや、ここね、はいはい、また落ちました。滑りましたね。滑り落ち、危ないわ。入るのやめとこう。なんで。あ、またですか。ちょっと。滑り落ちて、ほら、すごいですわ。いや、もっとなんか中入っていいかと思ったんやけどね、すぐやったね。今ならあれ、いけんな。